はい、はい、すごいんですよ。でね、さっき前回ちょっとお話が、時間がっていうよりか私が忘れちゃったみたいなところがあるんですけど、はいはい、絵を送ってらっしゃるんですよね、東京とか。全国的な展覧会に少しずつですが出し始めてまして、はい、ところがね、この時期だから東京は中止になっちゃったのね、一つの展覧会の方は東京も大阪もダメになっちゃって、せっかく入選してたんですけれども、はい、でそのまま絵だけが旅をして帰ってきました。東京行って大阪行ってただいまって帰ってきたんです。絵も旅して帰ってきた。はい、そうです。でもう一枚の方は新国立美術館の方が途中から開館になりましたので、うんうん、途中から展示してもらって、うんうん、で今月の末に大阪の方でも展示していただく予定になっています。それが先ほど のソニー工芸の絵です、うん、はい、なるほど。新国立に飾ってもらうなんていうのはもう本当信じられないでしょ。いいようなことっていうのは素晴らしいですよね。本当に、はい、そうなんですよ。ペーペーなのにね。いやさっきの絵ですもん。才能のなせる技だと思います。すごいですよね、はい、だ結局ね、そういう絵もなさってるんですけど、アクティブって言ったのは、はい、実はプチ家で好きなんですよね。はい、大好き。もうね、家でね、そう、はい、なんかちょっと情報で Facebook とか情報で見ると、あら、また出かけてるみたいな感じで、あっちこっちいらっしゃってるんですよ。車で。そう、車大好きです。はいはいはい、夫にはハンドル握ったら離さへん女って言われてましたから。でも旦那さんもいいですよね、運転してもらえるんだから。そう、ね、夫を乗せて四国に行ったりとか、遠くは北九州まで行きましたから。あ、いや楽しい奥様だと思いますよ。いや便利な、本当にもういろいろとありがたいですよ ね、はい、今まで行かれたところの、ね、お写真も、ね、いただいてるんですけど、もうね、まずちょっとそのどこ行ったのかなから聞いちゃいましょうか。あれ違っちゃった。これ最初にいただいたすごい写真は何でしょうね。これどっかの水の、竜王が淵って出てません。いや表示じゃないのこれ、追加になってるからね。違った。空が映り込んでるじゃないです。森の中に綺麗な水がさーって流れてきてる。ちょっと滝みたいになってるやつですね。滝、小さな滝みたいな。あ、戸塚川ですね。ああ、戸塚川、はい、日本で一番広い村です。そうですね、戸塚川村ね、はい、戸塚川郷市の、そうなんかテレビドラマで聞いたな。歴史上有名ですよ。奈良県ってね、こういうふうに奈良県があったら、賑やかなところはこの辺だけなんですね。であとは全部山なんです、はいはいはい、だからそういう滝とか、いっぱいあるんですね。いや素晴らしい風景ですよね、奈良は。へえ、でその次のがそうだ、竜王ヶ淵ですか、うん、上と下が。ここはとっても綺麗です、これがすごいですね。鏡ですよね。そうです。はあ、こういうのを車でわーって行って、そう見て写真撮って、はい、幸せですね。ちょっと帰ってきたりとか。でもお財布はしわ寄せですけどね。ガソリン代でだねーっていう感じはします。はい。これは中津渓谷。あ、それは夫を乗せて行ったんですね。一番最後の旅行になったんですね。あら、まあ、夫との四国に行きたいっていうので乗せて行ったんですよね。でどうしても仁淀川の上の方行きたいっていうので、中津渓谷まで連れて行ったんです。へえ、まあでもこのパワーね、はい、よっしゃ今から行くぞっていう、その近くにいたら私乗せてってもらえたのに。東京にいるんだからちゃんと自分で行ってくださいよ。本当なんかお近くにいたら危ないおばさんが2人でなんか暴走族みたいになって
ちょっと古かったね、暴走族。でもいいですよね、そうやって。でも一人で行かれるっていうと そこで、でもなんか話したいでしょ、こう、そういうのはないの？もう一人に慣れちゃってるから遊ぶのは、はい。で、あの助手席には、うん、あの猫のぬいぐるみみたいなのをね、ヘッドレストのところにつけてます。はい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 、はい、助手席にはにゃんこちゃんがいるんです。いるんですよね。あ、実際の猫は2匹います。はは、それを積んではいかないんですか？いかないです、猫怖がりだから。あ、そうですよね、うん、あ、そう、うん、生き物は好きですね。なるほどね。もうね、そういう姿も想像しちゃうし、あとはあのあれですよね、何でしたっけ、さっき言ってましたでしょ。大丈夫です。これこれこれ、はい、これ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 、蝶々。今ちょっと、そうそう、蝶々、ね、はい、蝶々のこの写真もいただいてんですけど、これってどういうことになってんですか？あのアガパンサスのお花のつぼみにね、蝶々が止まってたんですよ、うん。で、私がそっと手を出したら、私に手によじ登ってきて、ぐるーっと一周回ったんです。で、またアガパンサスに返して、はい、さよならしたんです。だけど、この蝶々またすっごい、それこそ絵に描いたみたいな綺麗な蝶々ですね、これ。はい。アゲハチョウですね。あ、そうですね。これがアゲハチョウ、はい、知らないですよ、アゲハチョウ。いや、いや、都会です。ウーラーさん都会人ですね、本当に。アゲハチョウぐらいいるでしょ、でも普通。やっぱり街中に住んでる人は。すいません、いやいや、寂しい。だから生き物が大好きですね。うん、ねえ、こんだ、超よくあの生き物っていうか、あの猫とか犬とかもそうだけど、うん、こうその人が自分を好きかどうかで寄ってくるとか言うじゃないですか。わかるんだって。よく聞きますね、うん、ちょ、アゲハチョウも。僕蚊はいつも寄っていますよ、めっちゃめっちゃ刺されますけど。わ、うん、かる、美味しそうだもんね。ありがとうございます。めっちゃ刺される、本当、うん、いや、私はね、はい、うちはね、ワンちゃんが2匹いたんですけど、まあちょっとあのお二人とももう天国行かれちゃったので、まあやっぱりね、飼うとなると10あも長くかかるから、ちょっとかわいそうかなと思って、う、ね、もう最近はあの、うん、ぬいぐるみのワンコ、あ、ワンタで、ワンタ、うちもあの、はい、多い時にはあの大型犬、超大型犬と猫が3匹いました。で、自分で勝手にワンニャン動物園って呼んでました。子供喜ぶわ、超大型って。そう、あの私が抗がん剤やってる時は犬の方が重かったんです。ああ、体重はね、うん、もうその子もやっぱりもう、はい、うん、虹の橋を渡っていきました。もう年でしたから。そうですね、でも、うん、超大型犬だったのに長生きしました。15年半生きましたから。うん、大型犬で15年はすごいですね。はい、あのお医者さんは11年ぐらいと思っておいてくださいねって初めおっしゃってたんですけれどもね、買った時に、うんうん、でも15年半いましたから。あら、すごい、絶対それすごいですよ、うん、で仙台猫は18年半でした。へ、まあやっぱりあの愛情、でも私も愛情いっぱいあげたんだけどな。ちょっと愛情が重荷になったんじゃないですか。でもまあすごいですね。じゃあもう周りには今猫ちゃん、猫ちゃん、はい、猫が2匹います。2匹で、お庭に出るとお花がいっぱい咲いてるでしょ、また。ええ、ね、お花いっぱいのところにもう蝶々もいっぱい、他の虫もいると思うんだけどね、うん、虫はいるし、お部屋入ってくれば絵もあるし、がいう素敵なものもあるし、でそこに飽きるとプチ家出するし、まあ楽しい毎日ですね。そうですね、多分私は、うん、ハッピーなんでしょうねと思いますよ、本当に、うん、ハッピー&ラッキーかな。あ、最高じゃないですか、それ、うん、ね。じゃあもうちょっと今日はお裾分けをいただいたということで、もうあの本当にあのあとどれぐらいですかね、これが終わったらぜひぜひ、ね、うん、はい、お会いしたいと思います。
はい、ウェブじゃなくてね、ウェブじゃなくて、はい、はい、リアルにお会いしたいと思います。はい、どうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、またね、またね。